さあ来たか、あ来たー、しゃー、さあ14日になりました。12時過ぎてドラクエ3解禁です。さあまずオープニングから見ていきましょうね。あこんにちは、カタリバチャンネルです。ちょっと興奮してね、ちょっと最初のタイトル言うの忘れてましたけど、ドラクエ3が、11月14日になりましたのでね、晴れて発売日となりました。いやー嬉しいね、すごい楽しみにしてました。ついに来たぞドラクエ3ということで、ドラクエ3をね、プレイしていきたいと思います。最初オープニングを、おお、いいね、冒険する冒険の書、ああ、じゃあ語り場、いや音楽はやっぱドラクエでいいね。しますか。すべての漢字がひらがなに設定されます。設定しないです。目的地マーカー有効にすると目的地マップ上に表示されます。ああ、まあいっか、久しぶりだからちょっと内容忘れてねえしな。システム変更、バトルがとっても簡単、経験お金が減ります。まあ普通普通でいくか、難易度だなこれはい、ま、町やダンジョンへ移動した時など冒険中にオートセーブ、あもうオートセーブですかドラクエ3、楽になったな。いやーすごい懐かしいぜ。私の声が聞こえますか。そうこちらです。いや最後にやったのが多分スーファミだからな、もう本当に何年ぶりだろう、20年とか25年ぶりとかそれぐらいかな。ドラクエ3はプレステ版のリメイクはやってないんだよね。おー、さすが HD2D 映像が綺麗だぜ。ダッシュ、え、ドラクエダッシュできるようになったな、マジかよ。性格が変わるんだな、これスーパミからだよな性格は。はい、何でもいいよな、誠の名前って何、そんな個人情報教えちゃっていいよ。めっちゃ個人情報なんですけど、あ、めっちゃ個人情報、そうです、はい、始めましょうか。勝利とは戦うことで得られるものですか。あ、まあそうですね、剣かな、疲れますか、はい、占い信じない、好きです、イライラしてしまわない、
増えないことと思いますか。はい、本当に神様はいないです。一つのことを始めると周りが見えなくなることよくあります。はい、最後まで残す。いや、うちで石にケツまずいと言って久しぶりに聞いたな。転びました。転んだのは石のせいではなく自分のせい。そうですね。会話なかったけどな、昔。いきなりお母さんに叩き起こされるのがスタートだったけどな。え、そんな話あったっけ、ドラクエに。そんな将軍知らねえぞ。誰だお前。ストーリーもちょっと進化してんのかな。はい、終わりました。おい大臣、八方美人よく言われます。バカには見えないと思う。失礼な、小バカには知らないですよ。人が何か変なこと。いや大丈夫と気を使いますが、これでは何とどくさいんだろうと。ひどいな、どういう性格診断だよこれ。え、こんなんだったっけ、ドラクエって。ああ、なるほどね。人をバカにするのやめましょう。え、何これ、説教されるのこれ。どういうことなの。というのが性格。さあ、名場面ですよ、例の。お、オルテガ？こういう描写細かくやっていくのね。喋ったよ普通に、はい、ボイス付きですか。あの子を起こしてきますね、はい、てかあの坊主誰だ。
あんなキャラいたか。あれはじいちゃんかな。起きなさい、起きなさい、私の可愛いお寝坊さんや。名前とかお寝坊さんになってるのね。おはよう、もう朝ですよ。おはよう、もう朝ですよ。今日はとても大切な日。あなたが王様に旅立ちの許しをいただく日だったでしょ。この日のためにお前を勇敢な子に育て上げたつもりです。ああ、さあ母さんについていらっしゃい。お母さんの声いいね。お母さんっぽいわ。じゃあ行くぞ。さあさあ城に向かいましょう。しかし家がでかくなってんな。おい、このじじい誰なんだよ。あんなキャラいなかったけどな。マップもやっぱ広くなってんな。まあよく考えたらこの町でこの戸建て持ってるってすげえよな。おお。いやー、町の音楽懐かしい。はい、行ってきますよ。ここからまず王様に。レッツゴー。ほら、早く冒険したいんだよ。ああ、城の音楽ね、いいね。はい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 。はい、よくぞ来た。来ましたよ。回想ですか、また。俺にまだ生きてっから。そうか、よし。おうよ、すでに母から聞いた、まだ亡くなってねえって。そなたの父オルテガは、しかしその父の後を継ぎ、はい、そなたならきっと、はい、バラモスね。敵は魔王バラモスじゃ。世界のほとんどの人々は。だがこのままではいい。それだけは若き勇士。しかし、よし、町の酒場で50ゴールド仲間。今思えばしょぼいな。そんなんで世界を守れるかよ。もっと金くれよ。旅を続けてゆくにはいずれ盗賊の鍵が必要になりましょう。王のおっしゃる通り、ま、そしてアリア藩の北西にある。あれ、レーベ先だっけ。え、盗賊の鍵。あれ、地図にレーベの。本来は自分の足で城や無地図上で気になる場所を見つけたら、もう行く。もう俺すぐ行くよ。そなたの橋。ああ、思い出すのね。作戦。ああ、そうですか。行こう行こう。あれ、レーベの前に盗賊の鍵取らなかったっけな。あれ、俺の記憶違いかな。最初レーベ行くんだっけ。まあいっか、とりあえず仲間で酒場に行って仲間を手に入れるのが、まあドラクエ3のやっぱメインの面白いシステムのところですけどね。これで今回の、まあタイトルにも書いてありましたけど、新システムとして魔物使いが新しい職業としてね、入っております。で今回は、仲間を全て魔物使いにするという魔物使い縛りで、初プレイしてみたいかなと思っております。なので魔物使い3人ですね。もうあれから16年も経ったのね。さて、
知ってるとは思うけど、ここにはあなたの旅を助けてくれる冒険者たちがたくさんいるわ。そうね、これからは、はい、仲間を呼び出す。あ、そうか、最初はいるんだっけ、これ。そうか、そうか、これか。そうだ、最初なんかいたな、最初から。あれ、どういうこと？名簿見る？いや、違うな。あ、じゃあ2階か、そうだ、そうだ。そうだ、2階でキャラ作って1階で仲間か。そうか、特典アイテムって何？おお、幸せの靴じゃん。え、何こんなのもらえるの？嘘でしょ。え、こんな楽しちゃっていいの？幸せの靴最初から持ってんの？嘘でしょ。そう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 、そうだよ、ここで登録するんだ、超懐かしい、思い出したわ。はいはいはい、まずね、じゃあ1人目、名前あゆにしときましょう。うちの長女ですね、魔物使い。見た目、どうにしようかな。魔物使いっぽいの。髪の毛の色、ね、あゆどうしようかな。黄色にしとくか。はいはいはい、仲間に使うことができる。自分でやるわ。いやもうスタミナでしょ、もうひたすら体力だよ。ちょっと待って、あ、X で来てない。あ、右が女の子ってこと？ああいうギャルっぽいからな、ああいうギャルにしよう。はい、よっしゃ。はい、次、はい、次ね、とーも、うん、長男の名前です。はい、魔物使い男、じゃあこれにしておきましょうか。髪の毛茶色でいいか、自分でやるわ。体力全振りだよ。ちょっと待って、うん、しとくか。よし、次。ココちゃんですね、これ孫の名前ですね。ココちゃん、女の子。じゃあこれにしとくか。髪の毛の色、普通に黒でいいかな。赤、あ、ピンクにしとくか、可愛いから。よっしゃ、よし、体力全振り。むっつりスケベ、まだ1歳なんだけどな。ココちゃん可愛いからこれにしとこ。しゃあ、娘、息子、孫、この魔物使い3人とね、進めていきたいと思います。あ、そうか、後々あれだ、商人も作んなきゃいけねえから、今のうちに作っとくか。じゃあうちのかわいいトラマルさんにしとくか。猫の猫トラマル、ラリル、あ、猫。
今のうち商人作っとこう。はい、うん、何でもいいわ、何でもいいわ、お任せ。はいはい、商人に賢さ必要かな。はい、やんちゃでいいわ。はい、いいえ、大丈夫です。おっしゃー、これでちょっと強さ見てみましょう。まあまあ体力的にはみんな同じようなもんか。まあこんなもんでしょう。あ、ココちゃんが一番あれだな、力だと身の回りいいですね。アユだけちょっと弱えな。なるほど、アユはでも賢さとか運があるね。なるほどね。装備、装備、今装備、装備どれでいいんだ。装備、あれ装備、そう、あ、これか。はいはい、あ、武器持ってねえじゃん。え、そういうこと？どういうこと？棍棒、革の盾は勇者しか持ってないと。マジか。さすがにあれだな、ヒノキの棒じゃ頼りねえな。こんなもんか、装備品が頼りねえ。なるほどね。はい、呪文なんて当然持ってないし、まあ、いっか。でおさらいなんですけど、今回の、動画は魔物使い縛りということで、魔物使い3人と、最終クリアまで行くという目的になります。なのでダーマでの転職も禁止ですね。で、あと1個縛りが、勇者以外全部オートにすることですね。はい、勇者以外は全員作戦で指示する形になります。それが一応今回の一応の、縛りですかね。一応そんな感じで考えております。じゃあまあまあとりあえずはまずは戦闘しましょう。まず 1,2 レベル上げてからですね。レベルをまず先に上げないとな。おお、あ、音楽が懐かしい。そう、今回からこのフィールド上にアイテムが落ちてるらしいですね。もう全てこっちにぶち込まれてんのね。なるほど、そうですか。ということはもう勇者に全振りしとくか。これこれ勇者に全振りしとこう。魔物使いがどんぐらいの能力なのかいまいちわかんない。一応低い子から中心に、まあ、勇者の方がなんかヒットポイント上がりそうな気がするんだよな。不思議な木の実、いや、これはまあ勇者だろ。はい、全振りしました。スタミナ、あ、やっぱ勇者体力低いじゃん、やっぱ。スタミナの種は1個しかなかったな。そうですか。あれ、旅人の服誰か装備できんじゃねえ、これ。おい、イエス。あ、そうか、幸せのあれか、普通1人1個か。まあいっか、じゃあ勇者全振りだな。あ、
ここにも一応ダッシュできるのか。おお、なるほど。雪の棒、清水。おお、すごい立体だ。初戦闘。お、来たね。で、作戦が一応バッチリ。ああ、ガンガン。あの、ここら辺は普通なのね。俺に任せるか。ああ、そういうことか。いや、もう普通に、みんなバッチリでいっか。とりあえずは。よっしゃー、やっとくぜ。人面鳥だろ。おお。これを簡単に薬草使いすぎじゃねえか。スピードもうちょっと上げてねえのかな。作戦しか変えてねえか。なるほど。作戦ガンガンにしとくか。勝手に魔法って薬草使われたぞ。薬草なんてまだ使わなくていいんだよ。お前なめ回すはこっちがやったのか。魔物使い最初なめ回すと思ってるぞ。なるほどね。おい、開発戦闘勝ちました。早いな、もうレベル上がったよ。おい、一気に上がんな。いきなりヒットポイント10も増えたぞ。あ、もうメラ覚えた。あれ、勇者ってそんなに先初にメラ覚えたっけ。あれ、覚えてねえな。もうメラ覚えよった。ガンガン行くぜ。勇者がいきなり強いんだよ。うん、いや、いいっすね、やっぱこの戦闘音楽が。かっけえな。最高だぜ。語り場だけガンガン上がってくるんだけど。ちょっと、あ、もうホイミ覚えた。あれ？え、こんなんだったっけ勇者って。え、もうホイミ覚えんの？え、めっちゃ薬草いらねえじゃんじゃあ。マジか。え、もうレーベいけんなじゃあ。レーベ行こう。全然レーベいけるわ。え、勇者レベル3でホイミ覚えたっけ。え、そんなぬるゲーだったっけドラクエ3。マジか。マニューハソー、何その新しいアイテム。力なんだね。よし、マニューハソー。あ、
マヌーサを直す？あ、そんなアイテムできたのついに。何それ、ゆるすぎるわ。マジか。しかしやっぱマップがちょっと若干広いっすね。ギャース。そうそう、レベル上がってほしいな。あれ全然レベル上がんねえ。あれそんなもん？魔物使い。レベル上がんないな。ちょっとレベル上がってほしいな。まあいいや、行こう。レーベ行こう。いいね。あれまた語り分かった。え、勇者なんでこんなレベルめっちゃ上がんの？幸せの靴ってそんな効果あんの？どういうことだろう。そんなに？あ、幸せの靴やべえ、もう161とかいってる経験値。何倍これ。ちょっと、どうなんだろう、すげえぬるいんだけど。何倍？ 4,5,6,6倍ぐらい。6倍ぐらい手に入んの？倍じゃないの幸せの靴って。それちょっとゆるいな、ちょっとぬるいぞそれ。どうしよう、やだな。装備外すか。これだとぬるゲーになっちゃう。いや、幸せの靴ぬる。もうレベル6とかいってぬるすぎるだろそれは。はい、レベつきました。回復、はい、あ、夜だから店やってね。そうか、ちょっと宿入るか。じゃあ泊まります。安いな。はい、行ってきましょう。なんかあったっけ、レーベって。すでに鍵を奪ってる。レーベってやることあったっけ。なんかただ寄るだけの街だったイメージあんだよな。まあでも新要素になったからなんかあんのかな。用事はねえよな。そうそう、ここでね、武器をね。なるほど。まあ、買えないけどね。魔物使い、あ、亀の甲羅か。ブロンズナイフしか装備できないの？そうですか。装備微妙だな。
かやることなさそうな気がするな。初めての人にはヒントがこうやって出るのね。まあいらないけどな。特に何もなさそうだな。いいかもレベ。いいや、行っちゃおう。塔行っちゃいます。やっと上がったぜ。おお、一気にヒットポイント増えた。40。やっぱスタミナ全振り大事だな。おお、51。嘘でしょ。え、そんなに増えんの？ちょっと増えすぎじゃない？え、マジで？あれ？しかもヒットポイントが全開してる。え、何？レベル上がったら全開する仕様になったの？めっちゃぬるいんだけど。ぬるぬる仕様になってんだ、ドラクエ3。これが令和か。アリアハ戻るか。なんかアイテムの回収があるっぽいんで。金が足んねえよな。装備を手に入れるのにお金が必要です。タブミュートの服が一応手に入るらしい。これはまあ最初にやっとかんとな。から入んなきゃいけないのね。めんどくさいっすね。何やらアイテムがどこだ。こっちか。ああ本当だ。宝箱あった。これはちょっとちゃんと探索しないとわかんねえな。
ダイヤにつけとくか。いやー、ドラクエ3で最初にこんなの手に入ったかな。で、あと革の帽子革の帽子、革の帽子、この辺、どの辺、この辺、この辺に革の帽子があるって書いてあるんだけど、どこだろう。やべえ、中か。あの2階のパンツって書いてある。ちょっとお邪魔するよ。人んちのタンスを勝手に漁るのがもうお約束の勇者です。革の帽子ゲッツ。何やったんだ、息子に装備させとくわ。で、街中の小さなメダルは、あ、違う、小さなメダルは夜限定らしいんで、先に城の方行くか。小さなメダル大事だからな、しっかり回収しとかんと。ダッシュダッシュ、急げ急げ。小さなメダル、はいはい。アリア藩の井戸の底にいるメダルおじさん。え、そんな人いんの？そうだよな、もともと最初のドラクエ3ってメダル王いないもんな。マジか、そんなメダルおじさんがいるとは。何なんだメダルおじさんって、よく考えたら。お鍋の蓋ゲッツ。で、今度はココちゃんに装備させる。はい、あと2階のタンス2階のタンスに旅人の服があると。他のアイテムは鍵手に入れてからだな。タンスってどこやねん。こっちか。あ、ほう。よし。よっしゃ。これで守備力がだいぶ上がったぞ。あとは町の小さなメダルを夜になったら回収と。南東の民家の2階の引き出し。じゃあ早く夜になれ。
えるかな。1レベル上がるだけでヒットポイント上がりすぎだよな。まあでも最初だけなんだろうな。最初にスタミナ振ったからその補正で1回だけ上がったんだろうな、一気に。次からまあ上がり方はすごいと思うけど、まあ、スタミナ全振りしただけはあるわ。世界のステータスがバランスどうなってるのか分かんないからね。結局体力に振っとくのが一番無難だよね。どういう技を覚えるかも知らないからな。行きましょう。南東の部屋の樽、南東あ、壺じゃねえや、井戸。おー、最近の井戸の中こんなになってんの。もう井戸じゃねえじゃんこんなの。すげえ、メダルおじさんこんなとこ住んでんの。どうやって住んでんだよこんなとこで。トゲのムチ、マジっすか。いきなりトゲのムチゲットできちゃうの。それはちょっとゲームバランスが。まあいっか、とりあえずメダルをもう一枚ゲットできるから。南東の民家、そうか、こんな最初にトゲの鞭をゲットできちゃうのか。引き出し、いやこれいちいち矢探しするのめんどくせえな。さすがにちょっと攻略サイト見ながらね、ちょっとメダルを集めていきたいと思います。よっしゃ、メダルおじさん、トゲのムチ、ムチだから魔物使いでしょう。あざす。いいかな、いきなりチートな感じするけどな。革のドレス、あ、でも次は革のドレスだからそんなでもないのかな。ちょっとココちゃんにつけよう。いや、強え。失礼。いきなり攻撃力30になっちゃったよ。だって語りは勇者、
勇者の攻撃力で一緒になっちゃったよ。マジか。バランスが悪いな。そうですね、メダルおじさん。じゃあまあサクッといきますか。もうちょっと盗賊の鍵を手に入れて今日は終わりにしよっかな。サクサクっといきましょう。まあこんだけ装備あるからな、十分だよな。トゲのムチはでかいな。これムチだからパーティー攻撃じゃねえのか、もしかして。ドラクエ3ってそんな攻撃あったかな、ムチ攻撃で。これじゃ分かんねえな。ココちゃん強い。うちの孫は強いぞ。さっさと行きましょう。じゃあヘイヘイ。いやムチだからパーティー攻撃な気がするんだよ。先にクロちゃん来い。おい、やっぱりやべ、強え。ちょっと急に強くなったよ。嘘でしょ、こんな強くなるの。あ、やっぱ上がり方が普通になりましたね。やっぱ最初だけか、あの一気に上がるの。しゃあ、ここにお宝があります。コンボ、お鍋の蓋。こんないっぱいもらっていいのかな。コンボはもういらねえか。はい、いやーちょっと装備買わなくてもやっていけんな。あ、一角うさぎだ。懐かしいね。かわいいよね、一角うさぎ。なんかここはやっぱ鳥山さんのセンスだよな。ココちゃん強すぎる。やばい、トゲのムチが強すぎるんですけど。でも最初に手に入れちゃうのはあれだな、バランス悪くなんな。でもしょうがないけど今さら。ケイコギ、銅の剣。そんなに落ちてていいの。これ装備できないのか。そうか、稽古着も装備できない。あら、そうですか。意味ねえし、もう売るしかねえじゃん。マジか。そんなに落ちてんの装備品。買わなくていいじゃん。じゃあすごいぬるい RPG になっちゃったな。これが令和か。初代ドラクエ3はもうちょっと戦いもつらかったけどな。スーファミ版はちょっとあんま覚えてないけど、バランス。まあこんなもんか。まあぬるぬるっと進めていくか。最初だしな。ギャース。分かってんね。あれでもこれあれだな、やっぱあれパーティー攻撃ドラクエ4かな、4でブーメランあたりが多分最初だよね。
全体攻撃的なの。それで言うと最初の攻撃からどんどんダメージ減ってくみたいな補正あったけど、今の感じだとなさそうだったな。普通に最後のやつがダメージでかかったもんな。そういう補正もなしか今回は。やべえ、いっぱい出てきたよ。こんなもココちゃんの出番じゃん。いや本当だったら大変なんだろうけどな。頼むわココちゃん。いやあでもやっぱ補正かかってるんだ。色が変わった時だけ改心ってことか。補正はあるっぽいな。お、懐かしいっすね、終わりくれ。レベル上がりました。あ、よく考えたらこれあれだ、右上にマップ表示されてる。そんなぬるい感じなの。に表示されてんだけど。はい、マップが見れんのか。まあいいけど。まあよろしく頼むわ。してましたね。やっぱ何十年ぶりだと忘れるな。よし、ステータスがあれだな。全然死ぬ気がしないんだけど、これレベル4で体力70、ヒットポイント70あるもんな。全然死ぬ気しねえな俺。これです。手に入ってる。マジっすか。いやマジ買う必要ねえなこれ。戦闘スピードやっぱ普通だと思った。超速いねそこ。
あ、めっちゃ速くなった。あ、いいね、いいね。あ、こんぐらい、こんぐらい。こんぐらいのテンポよ。なんか押せると思ったんだよ。あ、いいね、いいね。あ、すごい速い。これぐらいでいいのよ。あ、宝宝。守りの種。アユが弱いからアユにしとこう。ちょっともうちょっと勇者だけ強くしすぎちゃったな。おお、ココちゃん、すごい。ココちゃん、来ましたよ。フロッカー懐かしいね。やっぱムチが強すぎるのか。サクサク進むぞこれ。あー、宿屋根あったね、懐かしいね。キメラの翼回収と。全然食らわねえな。いや、昔はアワリ君もうちょっと強かったけどな。ちょっと装備品が手に入りすぎるな。ぬるいぜ。回収と。サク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 いきましょう。サクサク。素晴らしい。まあでしょうね、薬草だろうな。よく考えたらモンスターが宝箱持ってるっておかしいよな。そういう違和感に一切気にしたことなかったけど、昔は。ちょっとこっちになんかブーメランがあるとか書いたんだけど、本当？ブーメランなんて手に入れちゃっていいんすか、こんなところで。ゲームバランスおかしくないですか。ドラクエ3にブーメランあったっけ。え、絶対ないよな。ブーメランってドラクエ4じゃなかったっけ。え、ブーメランなんてあったっけ。ちょっと勇者につけたらちょっとあれかな。あ、そうだね、じゃあアユにしとこう。アユにブーメラン。無知よりはやっぱ攻撃力下がるけど、これ全体攻撃だからな。こっちに川の盾があると。いや、ちょっと無知が強すぎる。
ラ。ちょっとこれはあれだな。まあいいんだけど。さあ、小さなメダルがあと1個ねあるらしいから、回収して次の回に行きましょうか。そもそもドラクエ3に小さなメダルシステムなかったもんな最初。そうそう出てきたなこの辺から。懐かしい懐かしい。もう逃げられちゃったよ。もう逃げんのバブルスライム。逃げんの早いよ。ニフラムあったねそんな魔法。ほぼ使ったことないけどな。光の中に消えてったみたいなそんな魔法だよね。お、魔法使い出てきたね。そんな様子を見てる余裕あるのか。あ、あいつ2回攻撃したぞ。魔法使いも2回攻撃しなかった。気のせい、気のせいか。そうだよな、そんな機能ねえよなあいつに。小さなメダル、これもう4枚目だよ。大丈夫これ、ゲームバランス壊れないかな。やっぱ2回攻撃してるよこいつ。おいメラ2発撃ってきたぞあいつ。おい魔法使い、何お前そんな強くなってんの。どういうことだよ魔法使い。おじいさん来たぞ。ほら盗賊の鍵よこせ。おお、やっと来たようじゃな。わしは幾度となくお前に鍵を渡す夢を見ていた、だからお前にこの盗賊の鍵を渡そう。それをもそこにいる者が、ところでもしそのような本では、これはそこに落ちてみるか。あれ落ちることできたっけ。あ、そういうことか。これ上なんかあんのかな。すごいなんか風の音が聞こえる。なんもないんかい。よし、じゃあキメラの翼、はい。あー、マップまで表示してくれる。え、何？
洞窟とか塔にまで行けんの、キメラの翼。何それ、何それ、そんな便利機能になっちゃったの、そんな便利なの、参ったね。そうですか、ちょっとじゃあメダルゲッツしてきますか。さあ革のドレスゲットだな、まずな。ありがとうございます。装備できんのかな、ちなみに。ガーターベルト、そうですか。ちょっと待って、装備できんのかな。あ、できる。あ、いいね。ちょっと待って、誰が今防御力低いんだ。あ、女の子しか装備できないのか、そういうことか。33ということは、あ、クボちゃんの方が防御力低いからこっちにしとこう。ラス、宿屋行って、これぬるいな。宿屋行く必要ねえか。自宅で寝れるわ。自宅で寝るって懐かしいな。あざっす。帰ってきたよ、ママ。入り口でわざわざずっと待ってたの？マジやばいな。休みます。さてさて、城探索しますか。あれ開けれたっけな、魔法の鍵じゃなかったっけな。開けれるのかな。盗賊の鍵手に入れたから何かしら開けれそうな雰囲気ありそうだけど、宝物殿、宝物殿開けれる？あ、やっぱ魔法の鍵だ。魔法の鍵だからまだですね。の蜜ってなんだ。結構アイテム率高いな、壺。マヌーサ直せんの今。そんなアイテムあんの今。マヌーサじゃねえや、魔法トーンだ。魔法トーン直せんの今。ぬるいな。さあ、鍵で開けるとこどこだ。閉まってたやな。ここら辺は何かあんのかな。目覚ましリング、あれ、目覚ましリングってなんだっけ。眠りに強くなる、運の良さ上がる。マジっすか。こんなアイテムあんのか。攻略ソフトに書いてなかったけど、更新されてねえってことか。意外とじゃあちゃんと探索した方がいいかもしんねえな。まあ多分攻略サイトもまだあれかな、サンプルの最初のやつしかデータ入ってないのかもしんないな。なんだっけ、牢屋だっけ、なんか牢屋なかったっけ。ああそうだよな、牢屋で覚えてるね。
つが作ったのね。アリアさんの城の地下どうなってたっけな。あれあれこんなのあったっけ。あれアリアハンの地下、あ、うん、なんかあった気がすんな。なんだっけここ。あ、思い出せねえ。そうだ、アリアハンの地下からなんか行けたような記憶あるな。あれなんか記憶の扉が開き始めた。こっからどう行けたんだっけ。あれこの道なんだったっけ。あれ違う、さっきのとこだ。あれ、あ、やっぱそうだ、アリアハンの地下から塔行けたんだ。あ、そういうこと。どういうことあれそんなんだったっけ。いやー、やっぱ覚えてねえな。すごい新鮮な気持ちで遊べるわ。じゃあ新鮮な気持ちで遊べるのいいんだけど、まだ城を探索してる途中なんですよ。そうだ、なんかあったな、こんな地下道。なんか思い出してきた。そういえばみんなちゃんとあれだな、装備品に合わせて映像も変わってんな。ちゃんとブーメラン持ってるわ。さあサクサク行きましょう。じゃあご都合、あ、条約層入ってる。蓋が開いてるとこだけ開けれんのか。なるほどね。あ、そうか、あれかな、盗賊の鍵手に入れたから角行けんのか。そういうことか、あの赤い扉だから。この辺は何もない。そういうことかな。いや覚えてねえな、昔どうだったっけな。ちょっと開けれなかった扉行ってみよう。この玉にあったね、そんなの。あれ鍵かかってたよな。もうオートで開けれるってこと。はあ、城の外出れんのね、こうやって。なるほどね。いや違う、これはあの地下道からレーベの南の森へ抜けたいんだよし、一回戻ろう。これなんかない、ないか。なるほどね。ちょっと壺とかタンスも頻繁に探さないとダメだな。サクサク行こう、サクサク。サクサク進めて、まあさすがにロマリア行けっかな。まあ行けそうな気がすんな。でもこの勢いだとあまりにも装備が強いからな。で
レーベの南の森に出る隠し通路ですね。マジ強い。セイだよな。知ってる。シゲッツやるね。マジ何も装備買わなくていいなこれ。いやしかし洞窟綺麗になったな。素晴らしいね。せいせい。装備装備木の帽子ココちゃんにしておくか。おお防御率一気に増えんね。よし。いやマジ何も買わなくていいな。全然装備が勝手に手に入ってくる。なくていいのかしら。めっちゃマップ広いんですけど。え、何この祠。え、祠めっちゃ。あ、小さなメダルあるし。あれ、マジで。攻略サイトに一切書いてねえぞこんなの。すぐ西にある大きな木見ていきなよ。何のフラグですかそれ。これは最後の鍵ですね。なるほど、そうか、小さなメダル普通にあったな。マジか。昔ここ普通に隠れてたけどな。めっちゃ祠書いてあんじゃん。ほんとだ、木が伸びてますわ。これ秘密の場所。ははーん、そんな要素が荷物を置いてきてしまった。なんどういうこと。聖なるナイフを、これでトムも攻撃力が一気に跳ね上がった。よっしゃー、マジで全員装備なし、装備買ってないのにそれなりの強さになってきたぞ。バーターベルトを手に入れてからちょっとロマリア向かいますかね。時間的に行けそうだな。
ンゲットできんじゃないのこれ。ほら、君らの翼持ってる。マジかよ。やべ、普通に壺ほぼ 100% なんか入ってねえか、これ。マジかよ。こんなぬるくていいの？ほら、普通にどんどん手に入るんだけど、アイテムが。マジこれ探索しないとダメじゃん。こんなに手に入るんだったら。なんとこう、小さなメダル以外は、そんないいのは手に入んないけど。よし、ガーターベルトよこせ。1枚刃のブーメラン超欲しい。なんかすぐ手に入れそうだな。じゃあこれガーターベルト、あ、こっちか。アクセサリーね。メインとサブって何が違うんだろう。顔ね。メインとサブで何が違うんだろう。セクシーギャルになる。やばい、ココちゃんがセクシーギャルになっちゃうよ。さあ、じゃあもう一丁レーベ飛んで、漁った方がいいな。こんなに手に入っていいの？はずじゃが、もし、なんと、するとお前さんが、あの勇者オルテガの、であれば、はい、これをお前さんに渡さねばなるまい。急げよ、ロマンへ行けんな。そっ、しっかり気をつけてゆくの、はい、あのオルテガさえ、お前の母も気丈に振る舞った。まには故郷に戻る。さあ行きましょう。いっぱい持ってんな。なんでだろう。最初から持ってるのか。
よっしゃ。なんか買えるのあるかな。お金はある。亀の甲羅。鎖かと。ああ、鎖釜。どうでしょう。亀の甲羅。いや、でもいらねえな。十分強いんだよな。銅の剣、あ、てか全部売れんじゃん。あれ、なにこれ、いや、これであれだな、ラマリア行って装備を整えた方がいいな。いや、行っちゃおう。よし、レッツゴー。割合行って今回の動画終了しようかな。ディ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 。なんかないのかな。何もない。はい、ないと思う。魔法使いレッツゴー。どこなのかな。なんだあれ、あれなんだあれ、どうやって取りに行くの。あれ、これ船か。船でしか行けないのか。なるほどね。そんなことになってるんですか。かわいいスライム、かわいいっす。バチ昔もっと強かったんだけどな。すげえ臭かったな。ちょっと装備品のせいだなこれ。あ、これなんだ。お金ゲットだぜ。魔導士の杖、いや、このパーティーには一切必要のないものですな、これ。マップ、ここには何もない。ここには何もない。何もないっぽい。何もないっぽい。こんなところがちょいちょいあるのか。じゃあ秘密の場所ってやつですね、これは。お、そうか、アルミラージだ。ラリフォー使ってね。懐かしい、かわいい。
96分。お、蕎麦屋さん、蕎麦屋さんの種、力の種、あれだな、サクサクっと進めたいから清水使うか。てか清水いつの間に3つも持ってんのこれ。サクッと進めましょう。全然出てくるし、清水意味ねえし。ありがとうございますって感じだな。清水意味ねえな、全然出てきたんだけど。レベル的にはしょぼいからな。何レベルぐらいだったっけな昔。リレミト、もうリレミト覚えるの。昔10レベルぐらいで抜けてた記憶がなんかあるな。よっしゃ、あー祠の音楽懐かしい。決めの強さ、いい。よし、小さなメダルゲッツ。昔祠の BGM よくピアノで弾いてたな、懐かしいな。サクサクいきましょうか。なんだろう、若干の処理落ちを感じるな。気のせいかな。分かりやすくしてくれてるよ。まさに封印はほど、そんなアイテムあったかな。この洞窟を抜けた先、気をつけて。普通に船で外航できるしな。これどこだ。性格を変えるアクセサリー、メインとサブ、性格を変えるにはメインってことね。なるほど、そういうことか。で今ここはどこ、ここはどこ。ココちゃん眠ってる、やばい、ココちゃんが眠るのはダメ。さすがアルミラージ強いぜ。
とあ、懐かしい、キャタピラー好きだったな。キャタピラーあたりからなんか敵が強くなったっていうイメージあったな。次の敵に来たって感じしたもんな。あれ、お化けアリクイって出てきたっけ、こんなところで。イナリア行ってからだったような感じであるけどな、出てくるのか。人なしになる呪われた指輪。あ、でも運の良さとかある。呪われてんのこれ。素早さ上がるんだけどな。呪われちゃった。呪われたら何なんだっけ、これ何なんだっけな、覚えてねえな。呪われたらどうなるんだっけ、動けなくなるとかあったっけ。装備が外れなくなるだけだったっけな。呪いは教会で解けるからね。魔物使いって技覚えねえのかな。そろそろ覚えてもいいと思うんだけどな。あ、なんか覚えた今。安らぎの歌、なんだそれ。ちょっと待って、どうやってもいいんだよ。特技か、はいはい。仲間全員のヒットポイントを20以上回復する。何その素晴らしいな。え、ちょっとしたベホマラーじゃん。え、そんな使えるようになったの。いや、それちょっと回復できるから楽だな。こっち頑張りにしとくか。じゃあこれ定期的に回復もしてくれるよ。安らぎの歌だいぶぬるいな。え、魔物使いちょっと楽勝なんじゃねえかこれ、仲間に入れると。あんま縛りになってない気がするな。じゃあ普通に強いじゃん魔物使い。
動きもずるいな。サイトに書いてあるのスーファミ版とかまあそういうの考慮してな。映像はスイッチ版なんだけどな。てか完全に鎖鎌取り忘れたな。亀の甲羅だけ回収して鎖鎌ごと必要ねえぜ。着いたら終わりたい。2時間切りたいな。いやこれ普通に徹夜すれば1日で終わっちゃうな。クリアを目指してるわけじゃないかな。別にいいんだけど。こんなところにブーメランが落ちてるとは。はぐれモンスターか。待て、待つのじゃ。これがバトルロードに必要なモンスターね。魔物使いがいると絶対仲間に入るみたいなのをどっかのサイトで見たな。よかったな。
お前さん、この世界に、はい、このスライムのようにな。わしはそう言った。マシュッと、はい、わしこそ。じいさん早く。もう早くロマリア行きたいよ。お主にはもしまたどこかでささやかじゃがた。この先の町ロマリアに。ロマリアにバトルロードそんな気が向いたらよ。ではま。あ、まだあのスライムゲットできるわけじゃないのね。町やダンジョンにいるモンスター。ああ、そうですか。あ、やっぱ魔物使いは保護したモンスターが増えれば増えるほど特技は増えるのね。なるほど。じゃあ積極的に仲間入れた方がいいっすね。そういうことね、魔物使い。よっしゃ、ロマリア着いた。いやー、着いた着いた。なんとか2時間切ったな。ロマリア着きました。はい、じゃあとりあえずロマリアまで着いたんで今回の動画はここまでですね。はい、じゃあ今回の動画はここまでです。ここまでご視聴ありがとうございました。